明けましておめでとう。さあ、この良き日を一緒に祝おう。ニューイヤーだし、元気よく行かないとな。みんなが気持ちよく買い物できるように頑張るぞ。目当てのものが見つからないときは呼べよ。一緒に探してやるからさ。楽しい一年にするぞ。去年の大晦日は父ちゃんが持ってるホテルで演奏会が開かれたよ。兄弟と聞きに行ったな。さっきトレイン先生が高級猫缶を全部買っていった。一緒にいたルチウスも嬉しそうに見えたな。入荷作業してると店にこんなものがあったんだって気づけて面白いぜ。けど笑う仮面とか何に使うんだ。ハッピーニューイヤー。一年の始まりってなんかワクワクするよな。今年もよろしく。働くってこんなに大変なんだな。今度実家に帰ったら、うちで働いてくれてる全員にありがとうって言おう。ホリデー明け最初の登校日は朝早くに目が覚めるんだ。久々にみんなに会えると思うと嬉しくってさ。冬は思いっきり踊るか、熱めのお茶を飲む。これで大体の寒さは吹き飛ばせるぜ。店の掃除をしたらくしゃみが。ジャミルに聞かれたら風邪かって心配させちまうとこだった。新年は家に多くの人が挨拶に来る。レオナも同じらしいぜ。楽しいよなって言ったら変な顔してたけど。なんとか転ばずに済んだ。この下駄ってやつ、バランス取って歩くのが結構難しい。オンボロ寮は雪が積もってるんだって。遊びに行っていいか。一緒に雪合戦しようぜ。